私らしくない戦い。心得ております。お前たちは敵の弱い部分。敵の前線部隊が。で、転移の呪文をあれは体に負担がかかるんじゃないのかい？治療のおかげで、そうだね。そういうことだ。あ、頼ん。時と空間を司るし者よ。やるな。まずいよエルヴィン。全員逃げるまでには。灼熱の炎で全てを飲み込め。なんだか調子がいいみたい。
さあレオン、レアードを先に送っ、しかしレオン様、先に行って陛下。時と空間を司るし者よ。我が敵を撃て。我が命に従いその姿を現せ。闇を照らす聖なる力よ。
でも使うぞ。この力で俺が平和を守る。よしさ。強くなれたのかしら。水上では無敵。力がみなぎってきたぜ。